WHA インダストリアルディベロップメントパブリックカンパニーリミテッドは、タイ国内で30年以上にわたり工業団地、ユーティリティなどプロパティソリューションの開発を行う大手ディベロッパーです。工業団地開発では総開発面積7824ヘクタール、11カ所の工業団地を開発し、入居企業の総投資額は339億ドル、830を超える工場が創業しています。長きにわたるタイ国内での工業団地開発の経験を生かし、2017年、私たちはベトナム北中部のゲアン省に WHA インダストリアルゾーン1ゲアンを開発しました。ベトナム国内で最大の面積を誇る北中部の戦略的な拠点であるゲアン省に開発した WHA インダストリアルゾーン1ゲアンは、総面積498ヘクタールを計画しています。ゲアン省は新海港や道路網などの物流ネットワークが整備され、新たな製造業の拠点として注目されています。そして省内には多くの教育機関があり、豊富な労働力を輩出しています。現在、自動車、プラスチック、電子部品などのさまざまな業種の企業を迎え入れる準備ができています。WHA インダストリアルゾーン1ゲアンは、ドンナム経済特区内に開発され、法人所得税や輸入税などが優遇されます。団地内のインフラ設備をご紹介いたします。圧縮造成された工場地、排水ポンプ場と高さ 4.3 メートルの洪水対策のための堤防を設置、雨水排水システム、貯水池、工業用水、環境に配慮した排水処理システム、安定した電力供給システム、そして光ファイバーによる通信システム。 WHA グループの環境保護の方針に従い、団地内のオフィスはソーラーパネルを設置し、太陽光発電による省エネを実現しています。またスマートエコをコンセプトにした工業地区は、オンラインによる環境監視システムを導入し、給排水や大気の状況を24時間365日モニターしています。さらにドローンと CCTV による交通状況とセキュリティの管理も行っています。私たちは現地の政府機関、投資家、地域社会の支援を得て、ベトナムの経済成長に貢献していきたいと考えています。WHA インダストリアルゾーン1ゲアンは、新たな生産・輸出拠点として注目されています。